分かったよ。起きる？おはよう。コタ。おはよう。コタ。太郎、お腹すいた？お腹すいた？ご飯？ご飯？よいしょよいしょ。お手。鼻。顎。タッチ。よし。じゃあ行ってくるね。行ってくるね。ちょっと待ってね。待ってて。君は一緒に行かないでしょ、自分は。はい、待っててね。待って。ただいま。はい。ただいま。はいはい。ただいま。お散歩行く？行こうか。コタ。コタ。コタ。こっちで。楽しいね。コタロ。コタ。
これもうボロボロだよ。ボロボロ。コタ返して返して。なんでそれがそんな好きなの？